ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、聖なる卵へ、ててゴーゴーゴー、たまらんち山。ほら、もうあの時聞いてしまったけん、もうフクロウが現れない。え、何も起こらない。ここで風の魚か、もしや。はい、そういうことか。おー、楽器が出てきたよ、いっぱい。やっぱりなんかトライアングルだけ変な感じするんよね。あ、やっぱりこの中で一番可愛いのはハープかな。なんか前ピアノって言ったような気がするけど。すげえ、勝手に楽器が演奏されてくれる。私はオカリナだけでいいんやね。うん、ハープ可愛い。で、これで、村のみんなに何も言わずに、なんか勝手に奏でてしまったけど、いいんかな？みんな消えてしまう？みんな消えてしまう。これで風の魚生まれるんかな？卵から。どうなる？割れる？お？おお。何？入り口？あ、来る。フクロウが来る気配。やっぱり。風の魚は卵の中で待っておる。さあ、殻の中に入るのじゃ。殻の中に。うんうん。聖なる卵。何これ、どうやって行くの？え？何？あれ？ん？なんか、何この何もない場所。マップもないよね。何これ、どうやって行くの？え？これはもしや、迷いの森的なあれですか？え？いやね、ほら入り口やん。マジで？え、これ、ヒントは、ないんすか？え、これ、道順のヒントとか絶対必要なやつやないん。ほら、戻る。めっちゃ戻る。待って。これは、とりあえず、マンボウのマンボで、はい、ウクク草原。ジョメーベ村に行こう。メーベ村に行って、ちょ。はい。ちょっと見なければいけないものがあるので。あ、マリン戻ってきとる、お帰り。さっきはありがとう、アイナス。すっごくかっこよかった。私、風の魚にお願いしてたの。え、どんなお願いかって？それは、ダメ、秘密。え、どういうお願い？なんか、悲しげなことしか思い浮かばないんだけど。あ、そうよ。で、ちょっと、もしかしたらもうみんな消えてしまうかもしれんけん。とりあえず、クレーンゲーム。なぜ？ヘイホー！ヘイホーはどこにあるんやったかな？なんか見たよね。ウルリア爺さんのところかな。遊ぶ。ボタンを押すの忘れてた。よいしょ。はい。この何とも言えない、表情。一発で撮れるね、これは。やったー、超安定してるー。イェーイ。はい、もういいよ。で、ヘイホーゲットヘイホーのフィギュアを取った。おめえの中が気になる。確かに。中身どんな感じなんやろ。顔とかちゃんとあるんかな。は
はい、それじゃあちょっとウルリラじいさんのところにね。多分、あれ?じいさんのところじゃない。じいさんのところはもう全部完成してるのか。なるほど。え?完成してた?今。わからん。じゃあちょっとこっち。マリンの家で。あれ?もうここパックンフラワーやったよね。あれ?待って。タリン帰ってきてないやん。あんなにリュックの中パンパンやったのに、まだキノコ狩りに行っとん?どんだけやねん。一回沖に帰ってきたんかな?ここか?ヘイホー。ヘイ、ん?こっちか。ヘイホー!はい、置きます。ヘイホーのフィギュアだ。目の奥は真っ暗で何も見えない。不気味だわ。はい、そして、ちょっと私は図書館に行きたいのだけれど、図書館、図書館。なんだい、ワンワン。はい、図書館のね、一冊だけ色の違う本。はい、これ。秘密の本、この本読みたい。読みたい。めぐるめぐる卵の廊下。これか。これが、なんか、見通しレンズがないと見えない本だったらしく。そう、あの時ね、見えんかったよね。ぎゅん?右、右、上、左、上、上、左、上。絶対覚えれんやん、こんな。これは確実にメモが必要なやつってことやから、私は、画面を、撮影します。よーし、行こう。よーし、行こう。え、そうやってやっていかんかったら絶対。秘密の匂いがするぞ。絶対こんな暗記していく人おらんやろ。道順も分かったところでもう一度チャレンジ。さあ、これでやっといけるわけだね。ここはまず落ちたんだよね。ハートは減るの?減らない。よし。じゃあ、行きます。これはなんか人によって、プレイする人によって、道順は全然違うらしいけん。それぞれ、多分私の動画を見て、同じ道順で行っても、たどり着けないと思う。私は、右、で、上、左、上、ひたすら同じ道だな。で、左、これで進めるはず。たどり着いた!やった!くるっと一回転した割には。お、風の魚?我らは悪夢の中より生まれいでし者。夢という閉ざされた世界に秩序を築くがため、風の魚に永遠の眠りを与えた。何誰の声?これで目覚めによって島が消えてしまうことはない。あ、消えんのやん。我々こそ神なのだ。だがお前は来た。我らの邪魔をしにな。クックック。お前には我らを倒すことはできぬ。行くぞ。誰我ら。何なんか邪悪なオーラが、ん?私から出た今。なんだ誰だ何あれ私、妖精一匹持っとったんやっけな。ん?何?なんだよ、なんだよ。ちょ、待って。妖精持っとるね、一匹。あー、クリームがない。クリームも欲しかった。痛い。ちょっと待って。何の攻撃が効くかいろいろと試した挙句行き着いたのが怖い魔法の粉とか関係あるんだな痛いとりあえず何も当たらないっていうのがね
痛い痛い痛い。ん？なんか当たった今。赤くなったよね。え？着地した瞬間に赤くなったんかな？何やろ？魔法の粉であったんかな？まさかの。ちょっと待って。痛い。なんか赤くなりよるような気がするよね。気のせいかもしれんけど。おお、ほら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 。やっぱり粉や粉。他のやつでも効くんかどうかわからんけど、とりあえず粉が効いてるっぽい感じね。おお、え、なに、あ、変わった。なんかん、これも、これあれじゃない、ほら、あのあれや、痛い痛い痛い。これは縦じゃないでかいですか。あのなんかね、アグニシサイやったっけ確か。痛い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 。いかんかった今の。待って、これ当たっちゃいかんのかな。ちょ待ってね、待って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 、回復する。そっか、全部は回復せんのか。携帯によって、携帯によって多分、攻撃方法が違う。当たっちゃいかん？わからん。ヘリオンかな。あ、とりあえず行けとこ。で、あの、神々のトライフォースやったっけ？あ、ヘリオル。なんか、それで、こういう弾みたいなのを撃ってくる敵には剣で攻撃を弾き返すっていうのがあったんやけど、確実にそんなやつやん。あ、ダメ、いた。あ、今の弾き返さんっていかんかったやつ。あ、上通れるんやね。はっ、クソ、弾き返せろよ。弾き返せろよ。知らんがなって感じだけど。お、いいぞいいぞいいぞ。ちょ、近くない？見たーい！やめてよ。あれは弾き返せないよね、白いやつ。いった、背中向けてしまったし。これな、どこまで携帯あるんやろ。ちょっと、当たれそこは。空気を読んで欲しいものである。危ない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 。こう分裂した後のやつもあるけんね。あ、そろそろいけたんやない。ほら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 、次は何が効く。ちょっとヒントみたいなのあればいいんやけどな。あ、テールや、テールテールテール。ちょっと待って、尻尾尻尾尻尾。でもテールやったら動きが結構わかりやすいけん、てか動きが結構遅いけん言うて当たらんけど。言うて全然当たらんけど。ちょ待って、尻尾をこっちに、ててあー、もうハートが1個しかないよ。そしてもう妖精もないよ。でもこれあれやんね、振り回していった方がよくない？ため攻撃よりもって、あっ、おー、え、てかあれかな、これ今回出てきたやつの中の今までの、まあ、なんかこの前の段階の亀岩、あっこは中ボスがいっぱい今までの出てきたけど、ここは今までのボスの携帯を全部真似していきよるって感じかな。あれ、やとしたら一番最初のは何、タヌキ、あれボスやったんかな。あー、ちょっと待って、怖い。てか、ここで避けれたところで、あー、多分これ、この先いっぱい携帯あるよね。くっそ、ゲームオーバー。リトライ。うわ、ここからか、マジか。はい、ということで、今回この辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。
最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。